よし。来るとは驚いたな。それはこちらも同じ。フカ、俺の正体を天蔵から聞いたな。そうだね、酒井。戦のただ中じゃなかったら、あんたらにハエがたかってたはずだ。睨み合ったままでは命を落とすだけ。まず大鷹を斬る。落着はその後。いいぞ。あんたの策を聞かせてくれ。いかにして海賊が猛虎の勢を倒すってんだ。お主らが武士勢を任した手立て、戦場谷に誘い込み、父上を殺し退却を強いただろう。この策を猛虎に打つ。どうやって誘い出す。狙いは俺だ。そそのかせば谷まで追ってくるはず。そこで不意打ちを仕掛ければ残らず殺せる。悪くないかもね。まずは大鷹を探す。今もどこかで毒をまいておるはずだ。石膏が回ってる。見つかるさ。その後は俺に任せよ。俺も加えてくれ。やがては隠れ家が見つかって燃やされちまう。この木を逃すわけにはいかねえ。あいつが罠にかかるか見届けたい。決まりだ。天蔵は石膏を頼む。私は谷へ。俺は支度を済ませる。大鷹狩りは一度きりだ。抜かるな。ジン、大鷹族を見つけた。フカの手はずは。仲間を谷に集めた。あとは誘い込むだけだ。石膏のところへ。大鷹族を見張ってる。俺があやつをおびき出す。あんたが狙いだと聞いたが、毒当たりの侍にどんなようだ。俺を樹脂に変えたいらしい。は？境砦の猛虎兵からそう聞かされた。毒を飲まされたんだろ。霊薬とやらは飲めば毒になるが、樹脂になるための儀礼だそうだ。まだ幻は見えるか。ああ、
ひどくなる一方、いずれ来る死ぬ定めとも聞いたのではないか。天蔵、こっちだ。奴ら侍を求めて島中を探し回ったら。大鷹もいるか。あいつは税を止めてそれから鷹を飛ばしてた。見つかってないぜ。見渡してみるぞ。早く戦いてえな。目印は兜。難しくはない。いたぞ、大鷹だ。どこだ。いないぞ。よく見ろ。見られた。逃げろ。ようやく見つけた、酒井陣。八方を探し回ったぞ。まずい。目を覚ませ。我が花向きを受け入れ、樹脂となるがよい。あれは毒だ。我を拒めばこの地で果てる父のように。それどこだ。天道、大鷹が逃げた。探せ。あいつは元からいない。猛虎は待ち伏せていたが、大鷹はいなかった。ならどこだ。どこにおるのかの。静まれ。この島のいずこが心を引く。再び相対すべきところはどこだ。もしや戦場谷だ。父上が殺されたところ。負荷が危ういぞ。鷹を侮っていた。あんた、まさか樹脂になってないよな。俺たちを裏切ってないよな。疑うな。砦で毒を飲まされた時、あやつが別人に見えた。その時明かしたかつてのお前らの策を。谷でのこと知られてたのかよ。俺らが味方して何か企んでると気づかれたんだ。出し抜かれたが、まだ負け戦ではない。
あいつら不意に現れた。何があった？それは後だ。大鷹を見たか？大勢を率いて手下を殺しやがった。隠れ家に引き返そう。この気を棒に振らんぞ。この地で大鷹を倒す。これだから強情な男は。行くぞ。聞きな、大鷹狩りを続ける。谷を進め。手遅れだ。戦は終わったも同じ。誤ったな。父も嘆いておろうぞ。祖君がまたしても誤ったのだから。戦も幻やもしれぬぞ。ジン、しっかりしろ。平気だ。堺ジン、再び会えた。父の今はお忘れたか。骨が砕け血が流れる様見ておったであろう。幼かった。侍がそれを言うか。故に求めに耳を塞ぎじっと隠れておったのだな。ジン、生きてるか。いや、構うな。この場所が悪くさせてんだろうな。いよいよ疲れたのではないか。来い、安らぎをやろう。黙れ、切り殺してやる。ジン、正気に戻れ。己が恐怖する。それは谷中に響いた断末魔の叫び。その苦しみ払ってやる。地獄に落とすぞ。樹脂の力で規制が上がった。
あんたの勘には二度と頼らない。一人で行け。私らは別の道だ。俺はジンと行く。助けてやりたい。二人とも死ぬな。続け、猛虎を叩き。その傷がうずく地へと入れよ。癒してやるぞ。静まれ。ジン、お前は戻れ。今さらだ。この場所は父上が死んだ地。霊薬がこの地へいざなった何故であろう。己を下すためだ。いな、癒すためだ。幾とせも見やらずにいた生傷が霊薬によって晒されたのだ。誰が望んだ。あれは毒に過ぎん。常闇に囚われてはならぬ。蒼天の国へと魂を飛び立たせるがよい。守るべき民を見下げるなど少子。父をほふった民でさえも。ああ、差異はない。過ちだ。天蔵は他を。俺は大鷹を撃つ。でない。己もこの地で惨めに死ね。であった。戦人として面目ござらぬ。わしに家にだ。堺の家名は汚された。息の者は我らを鬼だと。時としてなさねばならんのだ。鬼となってもいたわしかったな。いずれも
あれど大事なこと。それは戦場での話。親子は大事ではないと。あれが死んでから息子をどうすればよいのか途方に暮れた。故に武士として育てた。もうよいか。やれ、やるべきことを。家名の恥をすすぐのだ。仇を。切らんか、ふぬけ。切らぬ。俺は父上ではない。あなたは好きに生きた。あの死もあなたの咎。が先祖の裁きを受けるであろう。必ずや。死ぬのが主情のためだ。無事か？平気だ。お前はまだ聞こえるか？いや、すまなかった。もうよい。これで落着。他の奴にも知らせなきゃな。行け。後で向かう。待たせるなよ、ジン。
げさせば父の息吹も消え入りて。今は浄土に眠りたるかも。